ちにつけ。遠方に敵艦を確認。敵巡洋艦を発見。敵駆逐艦発見。敵戦艦発見。我が艦が初の戦果を上げました。敵巡洋艦の撃沈を確認。前方から魚雷接近。敵巡洋艦発見。前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。我が軍が優勢になりました。右舷から魚雷接近。敵駆逐艦の撃沈を確認。敵艦に攻撃を集中せよ。
戦艦を発見。敵巡洋艦を発見。戦場に火災を確認。対応完了しました。敵空母撃沈しました。帝国戦場に火災を確認。
完了しました。